どうも、銀です。はい、今回はですね、前回読んでいったジュゲムの訳、意味ですね。はい、こちらを読んでいきたいと思いますので、いきますよ。はい、あのですね、調べたところちゃんとした文章がないので、あの各意味をつないで、あの僕なりに編集した文章で読みたいと思います。限りなく長寿で永久に近いほど長い時間、海の砂利や水中の魚のように数限りなく、水、雲、風の起死方行く末には果てがないように、そして衣食住に困らず生きていけるよう、やぶこうじのように生命力豊かに、パイポ王国の歴代の王様たち、パイポ、シューリンガン、グーリンダイ、ポンポコピー、ポンポコナーのように長生きし、長く久しく、長く助け合う、そんな命。はい、というこちらね、あの調べて初めて知ったんですけれども、名前だそうですね、こんな長い名前、でこれ調べていったら、子供が川に溺れて助けを呼んでいる最中に、この長い名前のせいで溺死してしまうというお話が大元だそうです。はい、まあね、皮肉な話ですね。そんなに長く何も困らず生きていけるようにという名前をつけたせいで、助けが呼べずに亡くなってしまう、そんなお話でした。